こんにちは、NBC 協力組合のオリティです。8月31日に開催するオンラインセミナーのご案内をします。セミナーにご参加いただいた皆様には、セミナー参加は無料です。申し込みフォームはこちら。では、8月31日にお会いしましょう。